はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ファイアーエンブレムイフトーマ王国編第21章やっていきたいと思います。まずは温泉っすね。ここ最近連敗続きの温泉、今日こそは女湯に入りたいっていうか、ここでまず確認しろよ、男湯なのか女湯なのか。行くぜ、中に入る。今回こそはリベンジなるか、ならない。何なんだ一体これは。開発者の思惑に完全にはめられてるな。なんでミカミックス様が今って女の人が入る時間だったの？お前はバカか。男の俺が先に入ってるだろう。お前またか。女の子とお風呂なんて嬉しいけど、は、恥ずかしいよ。すいません、すぐ出ますから。あれほど確認しろと言っただろ。これもう一回入れんのかな？あ、なんか大丈夫っぽいな。誰もいねえし。俺は一人で入るために温泉に来たんじゃないんだ。そろそろ上がりましょうか。早っ。特に何をするわけでもなく、上がってしまった。なんて悲しいんだ。21章、進むべき道。ロンタへの疑心渦巻く中、ミカミックスたち一行はトーマ王国の奥深くへと進む。そこでは導いたロンタオ自身にも想像もつかない運命が待ち受けていた。うん、なんだ。そもそもロンタオ、一般兵でさ、一般兵っていうか一般の住民にここまで来れるか。普通に逃げ出してきたとか言ってるけど、作戦会議中か。俺だけはぶられてんな。なんでだ。あの、ミカミックス様、少しいいですか。あ、ロンタオさん、どうしたんですか。僕は橋の件で疑われています。城の裏口に案内すると言っても誰もついてきてはくれないでしょう。だから僕は一人で裏口から戻って城門を開けてきます。そうすれば皆さんは問題なく城に侵入できるはずです。そんな、城にはトーマ兵がいるのでしょう。一人で城に戻ったりしたら。いえ、平気です。僕は皆さんの仲間になりたいんです。そのために信用を自分の手で勝ち取らないと。でももし僕がトーマ兵にやられて戻らなかったら、その時は。大丈夫です。ロンタオさん、あなたが戻らないなんてことはありません。え、いいですか。私があなたについていきます。一緒に城門の鍵を開けに行きましょう。ミカミックス様、いいんですか。はい、もちろんです。武器の準備をしてきますから、それが終わったら出発しましょう。二人で行くってこと。こいつ指揮官としては無能だな。ありえねえだろ。勝手な行動しすぎだよ。ロンタオさん、なんだか遠回りをしていませんか。はい、トーマ兵に見つからずに裏口に行くにはここを通るしかないんです。そうですか、わかりました。ありがとうございます。ミカミックス様、僕嬉しいです。ミカミックス様が僕のことを信じてくれて。私は兄さんたちと違って人を信じるぐらいしか取り柄がありませんから。いえ、そんなことありません。ミカミックス様は立派なリーダーです。だから本当に本当に残念です。こんなところで死んでしまうなんて。え、ロンタオさん、いやー、ほんと無能だよ、こいつ。ほんとだよ、笑いが止まんねえよ。信じてくれてありがとう。おかげでお前を楽に殺せるよ。ロンタオさん、私を騙したのですか。ああ。そうだ、僕の使命はお前たちの抹殺だからね。まず、お人よしで間抜けな王女をここで切り刻む。そして、その後はどうするか。そうだな、王女がいなくなったと言って仲間たちをここにおびき寄せて。いえ、みんなをおびき寄せるのは無理でしょうね。はあ、そんなことあるかよ。リーダーのお前がいなくなれば。こんなこともあろうかと置き手紙をしてきましたから。あ、何、手紙だと。はい、もし私が戻ってこないようだったら、城の周りに敵の罠があるから注意してほしいと。く、置き手紙だと。僕のことを信じてなかったのか。信じています。いえ、信じたかったんです。だから残念だし悔しいですよ、こんなことになってしまって。でも私もただでは殺されはしません。
この後仲間たちの戦いのためにも少しでも多く敵を倒してみせます。いや、お前なら倒せるだろ。楽勝だよ。強い。よし、今だ。一気に攻めろ。偉そうだな、お前。これは水臭いよ、置き手紙なんて。たくみさん、まったく。ミガミックス姉さんはいつも心配かけるんだから。だからロンタは怪しいって言ったじゃないか。本当だよ。よかった、ご無事で。単独行動などなりませんぞ、ミガミックス様。みんな来てくれたんですね。軍法会議者だ、お前。くそ。なんだハイドン様、どうして。まだ僕は失敗したわけじゃん。いやだ。かー、なんだ。おお、ロンタオがモスフェラトゥになった。何の脈絡もなく戦闘準備に入ったぞ。一応マップ見るか。どこ行ったロンタオ。まあ、こいつらはいつものあれでしょ。まあ、また宝箱あるんだな。まあ、アドベンチャラーと夕霧ちゃんを出せば。ロンタオいつの間にここに来たんだ。瞬間移動したの。てか、どういう道だこれ。なるべく最悪でも二手だからな。二手以上に分かれると戦力的にきついものがあるから。オーディーンとラズワルドまで出れるようになってる。二人増えてるけどな、弱いからな。フーが兵法者か。一応上級職だからこいつを出すか。じゃあ、あとはな、ちょっとな、グレートナイト出してもしょうがねえしな。ギュンターはちょっと最初のあれだけだよな。そうだな、やっぱりフーがでいくか。何も持ってねえから。あれ、どこ行った。ルーナ出してたよ。絶対やるんだ。身支度か。兵法者って何装備できるの、そもそも。よいしょ。刀なぎなた棍棒ね。なるほど、刀か。銀の剣が確かあったんだ。装備できるのか、こいつ。あ、 B ある。よしよしよし。銀の剣と魔力はだって弱いでしょう。魔力ゼロだし。ダメだ。あとはそうだな、人を装備させとくか。居合刀ってなんだ。あ、一か。あと一応傷薬でいっかな、余ってる。ほい、一個しかねえし。3個の傷薬、あ、調合薬あんじゃん。あと何装備できるんだっけ。なぎなた棍棒か、微妙だな。刀でいいや。じゃあとりあえずまたドーピングをやっていきますか。はい、というとこで、まあもう一人出れるけどちょっと人がいないんで、フーガを出していきますか。ミカミックス、この遺跡全体にロンタを怪物に変えたマガマガシトーマの呪いが満ちてるわ。他の敵も場所によって突然姿を変えることがあるかもしれない。何、敵ユニットは移動先の床の色によって変身します。赤い床なら上級、青い床なら下級。マジか、弱くなるってこと。敵衝撃か。じゃあ例によってフェリシアと組むんだっけ、こいつ。魔力上がるし、いくぜ。あとはこいつだな。こいつはどうしようかな。夕霧はちょっと鍵開け役として単独行動させるでしょ。フーガと組ませてみよう。結局防刃役になるな。力、技、速さ、守備。あ、いいね。こっちにしよう。で、マークスは単独でいくか。よし、ここら辺はちょっと単独でいこう。ちょっときつくなってきたら防刃を組む感じで。
よし、オッケー。起きた。魔法だからそこそこ食らうな。7か。無駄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 。あそこの宝箱を取りたいな。まずこいつはそこでぶっ倒す。なんでこいつこんな遺跡に来たんだ。ロンタオに騙されたからか。呪い師の槍術師、これさ下級兵になってるってことは経験値も少ないのかな。超強い。なんでちょっとトコトコトコって歩いたんだ。あのハゲ戦場舐めてんな。鎧も着ないで。ああ下級兵だと全然弱えわ。ありがとうございます。うん、経験値もまあちょびっとは入る。どうやっていけばいいんだ。かなり遠回りになるな。右と左でじゃあちょっと分かれるか。結構戦力分散しそうだな。夕霧はじゃあこっちに連れてって。大丈夫だよね、敵いないよね。突然敵が出てくるっていうパターンがあるかな、増援で。マークスと護衛連れてくか。無駄無駄。よし、これこのままいけるっしょ。こいつの射程に入らなければいいや。ここにしよう。で、右に宝箱があるから、これを、あ、龍脈がある。龍脈何？入れ替える。あ、いらないいらないいらない。めんどくさい。そういうことは。なんで、アドベンチャラーを下に持ってって、マークスだな。マークスを前線に出して、カミラあたりを連れてくかと。大丈夫か。この3人もう1人、さくら。アドベンチャラを自分で回復役としていけるから、椿を連れてこう。春祭り持ってるから応援。何が上がるんだ。でこのロッドナイトはまあさくらで倒すか。頑張ってくださいね。よし、ここはだって通じてないもんね。あとここの舞台か。龍馬をここの舞台に派遣するか。でレオンは一応魔法防御役として、主人公の護衛はこいつでいいでしょう。だいぶ戦力分散させたな。いてててて、やばいやばいやばい。おお、マジか。やばいやばいぞ。危ねえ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 。死ぬかと思った。シャイニングボウ。夕霧はもう自分で回復してもらおう。で敵を倒す。サンダーソードがもう一個あると錬金で鍛えられるんですけどね。ちょっともずめで倒そう。倒しがいがありそうですね。はい、こちらも。オッケー。助かったわ。もずめも連れてくか。そうすると一応かけかけを。ブーツはね、移動力が1上がるんでかなりいいっすね。あとこいつらだな。マックスでなんとかするしかないかな。こうだな。で龍馬を下に行くか。こうだな。
よし、オッケー。これで完璧だ。あれ、こっち来た。全然予想と違ったんだけど。さすがだな。つえ。あ、そうか。ここあれか。青い床だから侍になってる。弱っ。君たちでは話にならん。おりゃあ。あらま。なんでこう味方に有利な感じにしてくれたんだ。で、アドベンチャラーも一応連れて行って、で倒すと。なんかここ結構簡単だな。敵が弱いから割とサクサク進んでいける気がする。こっちどっちから行こうかな。一旦回復させたいんだよな。一応調合薬2つあるっちゃあるけどな。まあいいか。もう一回食らったら回復させるか。そうだな。ストラテジストのメイドちゃんがいるけど、下ろすのもちょっとめんどくさいんですよね。一回一回待っていたぞ。気を抜く。うまくいったね。まあただ経験値がもう全然だな。お、銀の弓だ。銀の弓はね、結構攻撃力が強いからね、敵が持ってると厄介。いや、風が絶対舐めてるでしょ、この戦場。お前ら明らかに風が一人、姿形がおかしいよな。あー、しまった。龍馬あれなんだよな、魔法防御がちょっと低いんだよな。大丈夫かこれ。集中砲火食らうぞ。あれ、あと誰だ、動いてないの。あ、こいつか。さくらに来たか。さくら魔法防御高そうな気がするんだけど、そうでもないのか。レオンはね絶対大丈夫。対魔法に関しては安心感がある。よし、なんだかんだって楽勝に攻めてきたな。わあ、増援がポコッと現れるからな。こいつはほっとくとして牽制か。93% 大丈夫でしょう。射程1の時はね、手槍より普通の槍を使った方がいいんすよね。アドベンチャーで開けらんねえかな。あれ、ここ殲滅できたらもうこの部屋は用なしか。共に戦う。え、当然だよね。こっから行って、あ、ここに合流できるな。あの牽制はとりあえずほっとこう。龍馬だろやっぱり。さくらでちょっと回復させよう。食らった分を。匠が遅れてんな。本当は主人公で回復させたいんだけど、ここにも宝箱がある。この牽制をどう対処するかだよな。29はね多分食らわないと思うんだよね。モズメがすげえ遅れた。来たか。4、全然大丈夫だ。でもちょっと減ってきたな、ヒットポイントが。こことここ、使おう調合薬を。ちょうど20。あと薬
そっか、こいつらも来るのか。ここはじゃあ龍馬に任せて、モズメ右に行こう。そうするともう合流。いつまでお前小判手に入れるんだ。で宝箱を開けて、おお術書いいね。ちょっとここに置いとこう。よし、ここはもう殲滅できるな完全に。おー、ありたく。よし、これで左の鍵を開けて終わらせよう。大丈夫。よっ、通兵一発だ。お、匠の弓レベルがとうとうエースに上がった。なんかもうここも決まったな、勝負は。今までに比べて全然楽だったな。こいつ倒しとこう。なんで1匹だけ出てきたんだろう。 61% か、当たらない可能性があるな。そこをどけ。よし、クリティカルが出ればキラー棒マジ強いからな。一応護衛つけとこう。突然またどこからか、ほら敵が出てくるからな本当に。だからコットアウルゲルミル、おお、斧の強いバージョン。あ、だからここに、そっか2つあるのか。抵抗とはだよ、また こいつらを派遣しないといけないのか。確か誰か宝箱の鍵を持ってなかったっけ。ここの射程に入って、ここの射程に入って、もう上の敵は完全放置だな。ここら辺宝箱の、ああ、持ってるね。宝箱の鍵でなんとかなりそうだな。強い。マジ強い。やっぱりジェネラルだな、強えのは。すげえ減るもん。うわ、やっぱり来たよこっちの方。ふざけんな、逃げろ。うわ、射程に入ってる。300、こいつ死ぬぞ。ちょっと回復させないと。いけるな、よし。まあ、一発で倒せれば問題はない。で、また龍馬で倒すと。倒せねえし。マジですかい。こいつなんだ、弓兵かってことは射程1に乗り込めばいいわけでしょ。まずこいつで減らすと思ったら倒した。この程度なんだ。よし、宝箱の鍵を開けよう。回復できるやついねえな。こいつ動く、動かないよね。動くんだけど。一気に宝箱の鍵を開けないとちょっとあれだな。あれ、誰鍵持ってこいつかよ。一応こいつらも動かしとくか。反撃で倒しちゃうからな。あと誰、こいつか。きたー。うわ、危ね、マジ危ない。こいつきたー。お、あんなところに。まずは宝箱を開ける、これ重要。カチャ、音速手裏剣、超強そうなの手に入れた。イエー、
龍馬やべえな、これ。この左下のた右下の宝を取れねえかもしんねえな、これ。あんまり変わんないな。私たちならできます。よし、うまくいきました。マークスはどうだ。え、結構食らうな。一応回復をさせよう。一発なら多分大丈夫だと思うんだよね。いや、全然届かない。さくらでこっちをぶっ倒しとこう。おお、 83% かわしたか、すげえな。こいつ宝の鍵持ってんのだ。嫌だ、俺もお前を倒すのは嫌だ。うわ、死んだ。宝箱取れなかったよ。今さらシュワーンってなっても、あの宝箱惜しかったな。すみません、みんな、私が甘かったせいで迷惑をかけてしまって。いや、お前が頭を下げることはない。え、ロンタオが卑怯者だった。ただそれだけのことだな。あ、マークス王子、お前もそう思ってるんだろう。そうだな、ミカミックス。私は言ったはずだ、お前の人を信じる気持ちは弱点にもなると。しかしその気持ちを失えば、お前はお前でなくなってしまうだろう。そんなお前では私はついていけない。つまりお前は人を信じるという道を貫けということだ。その後のことは俺たちに任せればいい。兄さん、お前はそれしか取り柄がないからな。その通りだよ、ミカミックスお姉ちゃんのためなら私何だってやっちゃうよ。安心なさいな、私はいつでもあなたを信じ愛しているわ。仕方ないね、じゃあ僕も。じゃあってなんだよ、じゃあって。ミカミックス様、いい仲間を持ちましたな。ありがとうございます。みんな、まあ、ギュンタ、お前は役に立たないけどね。というところで、ちょっと仲間の枠が2人増えたんで、どうしようかな、鍛えようかなというところがあるんですけれども、まあ、とりあえず第21章はこれで終了したいと思います。